さん、関西学院大学へ行ってみたいと思います。本日の長文の全体像ですが、設問形式はこういう感じになっております。単語の意味を確認する問題が4題。そして、下線部説明問題が2題。そして、皆さん最後に内容一致問題3題ですね。これ皆さん全部いきますので、よろしくお願いいたします。サメさん、一読をしていただいて、この下線部、あーに関する問題でございます。よろしくお願いします。サメさん、これはライクリーでございますので、可能性が高い。あり得るという話でございますので、これも一発で選択肢の C ですね。プローバブルで正解です。さあ皆さん、続いての段落でございます。これを一読していただいて、皆さん内容一致問題ですね。正しいものを一つ選んでいただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、ヒントはこの下線部引っ張ったところだと思います。皆さん、安全ケーブルですね。それが消えて、そして皆さん、地面まで落下してしまったと。そういう話が選択肢の中にあるかと思います。で、皆さん、選択肢の A であれば、ウォーンアウトエレベーターケーブルですが、擦り切れたケーブルの話は書いてないですからね。で、選択肢の B も、皆さん、オペレーターが過ちを犯した話は書いてないですよね。で、選択肢の D も、毎年毎年事故が起こる話はないかと思います。ですから、選択肢の C が正解ですよね。皆さん、昔、少なくとも一つの例があったんですよね。それが皆さん、エレベーターが一番下まで落下してしまったと。そういう話がここと合致しますので、バッチリです。続いての段落でございます。皆さん一読をしていただいて、今度は下線部 E ですね、単語の問題でございますので、これを考えていただけますでしょうか。で、皆さんストーリーと言われたら階ですよね。ですから正解は A のフロアですよね。もちろん B は屋根、 C は部屋で、 D は階段ですからね。ですからやっぱり A でバッチリです。さあ皆さん、続いて下線部説明問題いきますね。さあ皆さん、この下線部一番の言い換えでございます。選択肢4つの中から1つ選んでいただけるとよろしいかと思います。で、皆さんヒントにしそうなところに線を引っ張ってみましたが、まずはエレベーターの事故ですね。それが引き起こされるんですが、皆さん原因はそのエレベーターを使っている人々によって引き起こされるんですね。つまり人が原因だ。それが That could be you ということで、あなたがその当事者になるかもしれませんねっていうことですね。で、皆さん A であれば Break the safety cables の言い換えがないですね。で、 C のエレベーターオペレーターの話も書いてませんね。で、選択肢の D の最初にあなた死にますよという話でもないですね。ですから正解は B ですよね。あなた自身が致命的な事故を引き起こしてしまうかもしれないということでございますので、 B でバッチリです。で、皆さん先ほどの続きでございます。今度は下線部インベントの意味ですね。どうでしょう。で、もちろんインベントは発明でございますので、発明というのは何もないところから何かを生み出す、0から1を生み出す話でございますので、選択肢の B、 クリエイティッド、創造するでバッチリです。さあ皆さん、先ほどの続きでございます。皆さん、これを一読していただいて、皆さん、内容一致問題ですね。考えていただけるとよろしいかと思います。で、まず選択肢の A ですが、皆さん、エレベーターに乗る気にならない話ですね。もちろんそれはこのあたりでいいかと思います。人気がなかったんですね。ですから本文に書いてありますので、まず A は×ですね。で、皆さん続いて C ですが、エレベーターはストップしてくれるんですよね。
ケーブルが壊れた時でさえ。という話は皆さん、このあたりですよね。セーフティーブレーキがあるからこそ、ケーブルがスビアになったとしても止まってくれますよね、ということですので、言い換え可能ですね。で、皆さん、選択肢の D ですが、エレベーターの方が安全、エスカレーターよりも安全。ということは、皆さん、エスカレーターは危険なんですよね。で、皆さん、エスカレーターの方が危険ですよという話は、このあたりに書いてますからね。ですから、選択肢の D も言い換え可能です。ですから、正解は B ですよね。これは皆さん、さすがにどこにも書いておりませんので、Not true ということでよろしいかと思います。さあ皆さん、先ほどの続きでございます。皆さん、内容一問題ですね。考えていただけるとよろしいかと思います。で、皆さん、まず選択肢の A ですが、エレベーターが昔なぜ人気がなかったのかという話でございますが、皆さん、人気がない話はここですよね。で、皆さん、この三角括弧のところを読んでいただけると、本文と一致しておりますので、A はまず×ですね。で、皆さん、このエレベーターが人気がなかった理由、それを受けて、皆さん、オーティスがそれを変えてやろうと思ったわけですね。ですから、それが皆さん、選択肢の B につながってきますね。で、皆さん、この点のところ、読んでいただきますと、皆さん、エレベーターができる前までは6階が最高だったんですね。ただそのオーティスのおかげで安全性が担保されたので、当然6階以上の階がどんどん立つわけですね。ですからオーティスのおかげで高くなってるんですよね。ですから言及されてないのはこの D ですよね。特に皆さん、オートマティック自動化された話は理由としては書いていないですね。で、皆さん、続いて、下線部でございます。皆さん、これはもう単語の意味を考える問題ですね。で、もちろん皆さん、エッセンシャルと言われたら、必要不可欠でございますので、これはもうネセサリーでバッチリです。すみません、ラストの問題でございます。この下線部2番の言い換え問題ですね。考えていただけるとよろしいかと思います。でもちろんエレベーターができる前までは6階建てが最高なんですよね。そしてラグジュアリー、高級な贅沢な住まいというのは1階にあるということです。ですので下線部のところですね、登らなくちゃいけない階段が少なければ少ないほどお値段が高いと、家賃が高いという話ですね。で、皆さん、選択肢の A であれば、エレベーターが備わっているところは皆さん、家賃が高いという話はないですね。そして B もそうですね。皆さん、ラグジュアリーなお部屋があるビルと、そういうものがないビルの話は記載がないですね。で、もちろん一番いいのは1階ですからね。つまりそれは、登らなくちゃいけない階段がほとんどないからですよね。となってくると皆さん、たくさんの階段がくっついているお部屋というのは全く違いますね。ですから正解は D ですよね。とにかくロアフロア、1階、できれば1階ですよね。そのようなビルが高い。ですから正解は D ですよね。ローアーフロアということですから、できれば1階、そこにあるお部屋がやはり高いという話でございますので、 D が正解です。さあ皆さん、お疲れ様でございました。関西学院大学、皆さん、いろんな形式の問題扱いましたね。まあ総合問題ということでよろしいかと思います。でもちろんレベル的にはですね、そんなに難しい、というわけではないかと思いますので、ほぼ満点が要求されますよね。ただ、ご視聴者の皆さん、レベル様々だと思いますので、もし間違えてしまった、これは知らなかった、
というのがあったら、これですね、未知の情報はもう地道にコツコツ暗記して、そして、皆さんやっぱり読むスピードとか、やはり、試験当日の勘を養うためにも、音読は欠かさずですね、頑張っていただけるとよろしいかと思います。